私また大学に落ちちゃった。え、六郎もたのにまたダメだった。今年こそ芸大に入学したかったのに。芸大は狭きもんって聞くけど、こんなに難しいのね。でも私は絶対に諦めない。才能はあるはずだもの。次こそ受かってみせるからね。次こそってまた受験するつもりなの？今回で最後にするって言ってたわよね。だって諦めきらないもん。だから今年も私の私生活と予備校代よろしくね。なんですって？あと予備校は今年から違うところに変えるから。今まで実家から歩いて通える近いところだったけど、今年からは隣町の予備校に行こうと思うの。その道のプロ講師が揃ってる超一流予備校なんだ。一流ってことは予備校代も高いよね。うん、1年間の学費が100万ぐらい。今までのところは50万ぐらいで済んだのに倍もかかるの？でも絶対にそこはいいの。私の芸大合格者の半分がそこに通ってたんだって。悪いけどもう応援できないわ。約束通り落ちたなら就職しなさい、美咲。なんですって？我が家の生活費はカツカツなのは知っているでしょ。両親はもう定年を過ぎて年金生活、あんたはずっと浪人生活でバイトもしないし、我が家の家計と美咲の予備校代を私一人で支えるのはもう限界なの。じゃあ私に夢を諦めろって言うの？可愛い妹が夢に向かって頑張っているのに、お姉ちゃんはその夢を捨てろって言うんだ。そんなに諦めきらない夢なら自分一人で頑張りなさい。働きながら学費の貯金と勉強を両立しなさい。ああ、そんなのできないよ。できないなら夢を諦めなさい。今年で最後にするっていう約束は守ってもらうわ。そんなの嫌だよ。今度こそ受かってみてるから応援して。そんなこと言われても我が家にはもうお金がないのよ。嘘つかないでよ。私お姉ちゃんがこっそり貯金してるの知ってるもん。へそくり口座に100万あったよね。なんであんたが私のへそくり口座を知っているのよ。その100万があれば受験できるの。お願いだからそのお金を使わせて。あの貯金は家の修繕費のために貯金していたの。水回りもボロボロだし、そろそろリフォームしたくてね。ボロボロでもまだ使えるでしょ。急いで直す必要なんてないよ。だから私の受験費用に回そうよ。っていうかもう使っちゃうね。え、予備校の申し込みは今日からなの。でも一流予備校だからすごい人気でね、今日中に申し込んで学費を振り込まないといけないんだ。だから今予備校の口座に振り込んだから。なんですって？あんた勝手に人のお金を使ったの？っていうかなんで銀行の暗証番号知ってるのよ。一緒に暮らしてるんだから暗証番号ぐらい把握できるよ。それじゃあ振り込みも完了したし、もう一年受験生活頑張るね。今度こそ受かってみせるから。そして将来は絶対に売れっ子の絵画アーティストになるの。今までの生活費も楽器も全部出世払いで返すから。ゆい、美咲から聞いたが、また今年も受験を応援するのか？お姉ちゃんが楽器を出してくれるから就職はまだしないってそう連絡あったんだが。応援なんかしてないし、勝手にお金を使われたの。せっかく家の水回りのリフォームのために貯めていたのに、ついさっき勝手に予備校代として振り込まれちゃったの。やっぱりそういうことだったか。お前にばかり苦労をかけさせて本当にすまないな。私たちがもう少し子供のために貯金をしていれば、優に迷惑をかけることもなかったのに。お父さんたちは十分私たちにお金をかけてくれたよ。学校に行かせてくれたし、やりたい習い事もやらせてくれた。私はお父さんたちにすごく感謝しているよ。それが親として当然だ。なかなか子供に恵まれず、ようやく生まれた娘たちなんだ。だからお金苦労させないように頑張ってきたつもりだったが、まさか浪人生活にこんなにお金がかかるとは思わなかったよ。しかも六郎、今年を入れて七郎だもんね。予備校代だけじゃなくて画材も地味にお金がかかるし、お父さんたちが自分たちの老後資金を全部つぎ込んでも足りないとは。だから浪人も今年最後と話していたんだがな。まさか勝手にお姉ちゃんのお金にまで手をつけるとは。使われちゃったものは仕方がないし、本当にあと1年だけ応援するよ。だからお父さんたちも今年も節約生活に付き合ってよね。水前のリフォームも当分先だね。いくらでも付き合うよ。だがその前に優に話したいことがあるんだ。今後のことに関する大事な話だな。できれば美咲には絶対に聞かれない場所で話したいんだ。え？私もお母さんも年々体が弱ってきているからな。今のうちにこの家と土地をお前に譲っておきたいんだ。それなりのお金になるだろうから、
事前にいろいろと説明しておきたくて。ちょっと待ってよ、そんな大事な話なら美咲もいた方がいいんじゃない？姉妹二人に話すべきだと思うんだけど。いや、これはお前にだけ話す。家族のためにたくさん尽くしてきてもらったし、迷惑もかけてきた。だからお前に譲りたいんだ。もちろん美咲にもある程度は残すが、やっぱり苦労をかけさせたお前にもらってほしいんだ。わかった、とりあえず話だけは聞くよ。じゃあ詳しい話はまた今度な。美咲は予備校に通い出したら家にいない時間も増えるだろう。いい他人があったらその時に話し合おう。美咲、今すぐ病院に来て。お父さんとお母さんが倒れたの。何ですって？脳卒中でいきなり倒れたみたいなの。それで病院に緊急搬送されたんだけど、その場でお母さんも心労のせいか心筋梗塞になっちゃってダブル入院になったんだよね。お母さんもお父さんも両方入院なの？二人とも一命は取り留めたんだけど、お父さんの方は麻痺が残って介護が必要になるかもしれないって。とりあえずお医者さんから説明があるから病院に来てくれる？今入院先の住所送るから。ごめん、病院には行けないわ。はあ？両親の一大事になんで来れないのよ。授業休んで早く来なさい。実今予備校にいないんだよね。いろいろあって休んじゃって。休んだ？まさかずる休みじゃないでしょうね。楽器を払ってもらっておいてずる休みなんて許さないわよ。ずるじゃないもん。今すごく大事な人と会っているところなの。だから仕方がなく休んだだけだもん。すごく大事な人ですって？とにかく今は帰るわけにはいかないの。病院の説明はお姉ちゃん一人で聞いてちょうだい。それじゃあね。お姉ちゃん、私受験をやめて結婚することに決めたから。え？だから結婚を機に家からも出ていくから、お父さんとお母さんのことは私の分もよろしくね。は？ちょっと急に何を言い出すのよ。結局昨日は病院にも来ないし家にも帰ってこないし、何度連絡しても返事がなくて心配していたのに、そしたら急に結婚するってどういうことよ。昨日は大事な人と会っているって言ってたでしょ。実は私の恋人なの。それでね、昨日はちょうどプロポーズされたんだよね。プロポーズですって？だから昨日は病院に行けなかったの。プロポーズなんて人生で一番恋人同士が盛り上がる時でしょ。そんな時に両親が倒れたなんて甘いこと彼に言えなくて。待って、一度にいろんなことがありすぎて頭がパニックだわ。両親は二人とも倒れて入院だし、妹はプロポーズされて結婚って。しかも私の彼は会社経営者なの。彼にはたくさん幸せにしてもらうからね。あんた社長と付き合っていたの？彼のご実家もそこそこ大きい会社を経営していてね。そして彼自身も会社を立ち上げて大成功した若手起業家なの。それはすごい人なのね。でもなんであんたがそんな人と付き合えるのよ。ひたすら大学合格を目指す七郎なのに。彼と出会ったのは展示会だったの。予備校の生徒みんなで一緒に共同展示会を開いてね。そこに彼が来たんだけど、私の作品をすごく気に入ってくれて。やっぱりお金持ちは美術への教養も感性も整っているわよね。そこからお付き合いが始まったの？そうなの。彼は昔から美術が大好きなんですって。それでいつも若い芸術家の卵のパトロンをしていたみたいなの。でも展示会で私と私の作品に一目惚れ、これからは夫として私だけを応援したいって言ってくれたの。その彼がとても素敵な人なのは分かったわ。結婚もあなたの好きにすればいいと思う。でも受験をやめちゃっていいの？芸大に入るために何年間も頑張ってきたのに。お姉ちゃんって結構バカ？こんな勝ち組の玉の輿に乗れたら芸大なんてどうでもいいわよ。え？お金持ちの旦那がいれば女としても芸術家としても勝ち組。お金や将来の不安なく一生好きなものを書いて生きていけるのよ。一流の芸術家を家に呼んでマンツーマンレッスンだってできる。これぞまさに究極の美術家よね。それも一つの一個だかもしれないけど、応援してきた身としては少し複雑かも。7年間も応援してくれたのに無駄にちゃってごめんね。さすがに私もお姉ちゃんには悪いことしたなって思ってるよ。だからそのお礼として時間をあげるね。え？なんなら財産放棄もしていいし、金持ちの旦那がいればボロボロ実家の財産なんて必要ないわ。これで
私の今までの学費と両親の介護はチャラでよろしく。ちょっと待ちなさいよ。あんた今ナチュラルに介護を私一人に押し付けようとしてない？そうだけど何か問題あった？問題って両親が二人とも倒れたのよ。ここは姉妹二人で力を合わせて支え合うところでしょ。普通の姉妹なのね。でも私は美を愛する芸術家なの。汚いものは見たくないし触りたくもない。だから両親の介護なんて絶対に無理。はあ？親の介護って体力的にも精神的にもきついって言うじゃん。特に親のトイレの世話とか絶対に無理。芸術家は美しいものに触れ続けてこそ作品が描けるの。だから大変で汚い介護は一般人のお姉ちゃんがよろしく。嘘でしょ。あれだけ私にも両親にもお世話になっておいて夢を応援し続けていた家族をこんな形で捨てるなんて。そんなに怒らないでよ。バラバラの実家もあげるからさ。両親の介護は全部よろしく。本当ひどいよね。何とでも言って。自分に正直に生きてこそ芸術家よ。分かったわ。じゃあ約束通り実家は私がもらうから、それと財産放棄もしてくれるんだよね。この2つの約束だけは守ってもらうわよ。なんなら誓約書にも書いて送ってあげれば。それいいわね。じゃあすぐにでも誓約書を書いて送ってちょうだい。その後は結婚でも何でも好きにすればいいわ。ちょっとお姉ちゃん、なんで実家が売られているの？実家に戻ってきたのに住む場所がないじゃない。でもなんで実家に戻ってきたのよ。結婚したらもう二度と戻らないって言ってたのに。いろいろあって彼とは別れることになったのよ。結婚の話は全て白紙よ。なんですって？それで実家に戻ってきたのに家が売却済みってどういうこと？噂や両親は二人とも退院したって聞いてるし、両親もお姉ちゃんもどこに行ったのよ。両親は退院した後仲良く二人で介護施設に入ったわ。介護はその道のプロに任せた方が本人も安心だろうからね。土地と家は1億で売れたし、二人分の施設費用も楽勝だったわ。1億ですって？実家がそんなに高く売れたの？家がっていうか土地がかな。この辺りで大規模のタワマンを建てるんですって。だから我が家の土地を売ってほしいと不動産会社に言われてね。立ち退き料込みで1億で売れたのよ。いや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 、だとしてもどう考えても高すぎるでしょ。あのボロやボロ土地にそんな価値なんてあるわけないのに。それが価値があるんだよね。実家は道路に面したところに建っているでしょ。実はその目の前の道路って我が家のものだったの。は？道路が自分のものってありえる？そんな話聞いたことないんだけど。普通はありえないわ。道路は基本的に公道といって国や県が管理するもの。でも昔の測量ミスとかで稀に公道なのに私有地ってことがあるのよ。そうなの？中にはそれを利用して通行料としてお金を要求する人もいるみたい。両親はそんなこと一切しなかったけどね。普通の道路と同じように地域の皆さんに使ってもらっていたの。でもそういう複雑な土地だからこそ絶対に抑えておきたいんだろうね。だから1億を払ってでも買い取らせてくれって頼まれたの。それでそんな高額で、あのボロ実家がそんなお金のなる気だったなんて。というわけで実家はもうどこにもありません。つまりあんたは帰るところもないの。自分で住む場所は自分で探してちょうだい。そんなこと言われても無理だよ。私今まで一回も働いたことないからお金もないし、ただの七郎に部屋を貸してくれる不動産屋なんてないよ。そもそもの話なんだけど、どうしていきなり結婚が白紙になったの？彼は芸術に理解もあってお金持ちで婚約破棄する理由なんてどこにもないのに。そんなの私だって聞きたいよ。今朝急に別れようって言われて追い出されたんだから。え？そんな急に捨てられたの？私は今でも彼のことが大好きなのに、こんなに結婚したいと思ってるのにもう無理だって言われたの。私以上の才能の塊を見つけたからその人と結婚するって。私をいきなり捨てやがったの。何ですって？その人の描く絵は私の絵以上に美しいんだって。その上その人自身もすごく綺麗な人らしくてね、妻にするなら私じゃなくて彼女がいいって言い出したの。こんな急に捨てるなんてひどすぎるよ。もしかして二股かけられていたとか？
それで婚約破棄なら慰謝料請求できるんじゃないかしら。それが浮気は全然してなかったの。私も浮気を疑って追い出される直前にスマホを見せてもらったの。そしたら浮気の証拠もないし、証拠を隠滅した感じもないの。まだ彼の片思いなんだって。私との婚約破棄が成立したら告白するって。あら、誠実なところもあるのね。何が誠実よ。結婚を期待させておいて別れるとか最低すぎる。しかも別れる時なんてもっとひどいんだよ。美術を愛するものなら分かってくれるよねって、美しいものをそばに置いておきたいのは本能なんだとか言い出して、現実か気取りで婚約破棄を正当化しやがって。うわ、そのせいで私はもう人生ボロボロ。彼のために受験もやめてついていく覚悟を決めたのに。だからお願い、お姉ちゃん助けて。私お姉ちゃんのところに泊めてほしいの。絶対に嫌。え、新居の住所を教えないよ。もう美咲とはこれっきり。今後は乳と会うつもりはないからね。ちょっと待ってよ。なんでそんな冷たいことを言うの。たった一人の妹が困ってるんだよ。知ってるよ。困ってるからまた姉の私を頼りたいんでしょ。私の家に転がり込んで生活費を要求して、どうせまた予備校に会話するとか言い出しそうだよね。でも私はもうあんたの ATM になりたくないの。だからもう二度と美咲には会わないよ。 ATM ってそんな、私お姉ちゃんをそんな風に思ったことなんて一度もないのに。じゃあ無自覚で姉を ATM 扱いしていたのか。そっちの方がよっぽど立ちが悪いな。え、父さんたちからも頼む。もうゆいを自由にさせてくれ。妹のためにゆいは十分頑張ってくれた。なのにまた迷惑をかけることは親の私たちが許さないぞ。え、なんでお父さんが。ちょうど施設に面会に来てくれていてな。麻痺が残っているが、スマホで文字を打ち込むことぐらいはできるんだ。一緒にいるならお父さんからお姉ちゃんに言ってやって。たった一人の妹は困ってるのに助けてくれないなんてひどいよ。じゃあたった一人の妹のために姉の人生が潰れるのはひどくないのか。何年かも夢を応援させて、お金を使わせて、その上介護が必要になったら両親の面倒を丸投げさせられて、それはひどくないのか。それは美咲、夢を追いかけるには犠牲がつきものだ。私たちも実際にそうだった。子供が欲しい、その夢のために時間もお金もたくさん使った。当時は保険適用外で不妊治療で1000万近く使ったんじゃないかな。そんなに。それでも諦められなくて夢を叶えた。いいか、それが夢ってものだ。夢を追いかけるなら時間も金も自分で何とかしなさい。誰かに叶えてもらおうとしている時点で夢は絶対に叶わないんだよ。でも私たちもゆいもお前が好きでお前の才能を信じて応援してきた。でも応援するお金が尽きてもお前は感謝もなくさらに要求。しかもついには見捨てたな。そんなお前の夢を誰が応援したいと思うんだ。これからは自分の力で頑張りなさい。その頑張った背中を見た人が応援したくなるほど頑張りなさい。真の才能ある人はそういう生き方をしていると思うよ。それじゃあ元気でな。父からの言葉が刺さったのか、その後は妹の美咲から連絡が来ることはありませんでした。新居の住所もバレておらず、一人でのびのびと日々の暮らしを楽しんでいます。噂によると美咲は元婚約者さんに必死に復縁のお願いをしたそうですが、はっきりと断られてしまったんだとか。それに逆ギレし、なんと彼が乗り換えようとしている女はただの偽物芸術家です、私の作品が盗作されましたなどと難癖をつけて婚約を妨害。もちろんでっち上げの嘘なので、すぐに元婚約者たちから名誉毀損で訴えられ、高額の示談金を支払うことになったんだとか。今はその支払いのために一切絵を描く時間はなく、夜のお店でバイトを始めたと聞いています。最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画がスカッとした方は高評価ボタンを、それ以外の方は下のコメント欄でご意見をお聞かせください。チャンネル登録もよろしくお願いします。あなたの評価やコメントが今後の励みになります。また他にもあなたをスカッとさせられる動画がたくさんありますので、当チャンネル内の動画をぜひご覧になってくださいね。それでは次の動画でお会いしましょう。緑のネタ帳でした。